敵ですかあれって。対空戦法。いえ、見つけた。砲戦用意。敵ですかあれって。対空戦。いえ、指揮官様。砲戦用意。指揮官様、行ってまいります。寂しがらないでくださいね。本当に？やったー。村雨さん、なっちゃん、見て見て。今回私がわらわが初春じゃ。私が一番ですって。艦隊、無事艦隊がお戻りみたいです。ありがとうなのです。提督さん、いつもありがとうございます。嬉しい。問題ないですか？提督、作戦成功しました。さすがです。了解いたしました。了解いたしました。
せ。何ですか？提督？失礼しました。えっと。
提督お忙しそう。今のうちに川風の様子を見てこようかしら。でもいつお呼びがかかるかわからないし。第9駆逐隊帰還峰熊出撃いたします。皆さん参りましょう。敵ですか。あれって敵が見えますか。対空戦そういえ砲戦用意。本当に？敵ですか。あれって対空戦法。いえ、見つけた。砲戦。敵が砲戦用意ですか。そう、撃って。本当に？やったー。村雨さん、なっちゃん、見て見て。今回私が艦隊
無事母校に帰島しました。提督さん、提督おめでとうございます。了解いたしました。艦隊、峰雲が預からせていただきます。参りましょう。敵ですか、あれって。敵が見えますか。そういえ、砲戦用意。本当に？やったー。村雨さん、なっちゃん、見て見て。今回私が敵ですか、あれって。対空戦法。いえ、見つけた。砲戦用意ですか、あれって。対空戦。いえ、砲戦用意。本当に？やったー。村雨さん、なっちゃん、見て見て。今回私は艦隊、無事母校に帰島しました。提督さん、いつもありがとうございます。申し訳ありません。少し第9駆逐隊。よし、待ってました。ねの提督、夏ですね。日差しが本当に強いですね。よし、待ってました。ねの日抜病。ねの日張り切って撃ちます。うりゃー。どうだマイト、ねの日。ねの日張り切って撃ちます。うりゃー。私にかかれば当然ね。今回も順調に出発できるわ。どうだマイト、ねの日は可愛いだけじゃないんだよ。艦隊、無事母校に帰島しました。ふきゅー。ねの日感激。よし、待ってました。ねの日抜病。ねの日張り切って撃ちます。うりゃー。どうだマイト、ねの日は可愛いだけじゃないんだよ。ねの日張り切って撃ちます。
攻撃、ネノヒアタック。ネノヒ張り切って撃ちます。どうだマイト、ネノヒは可愛いだけじゃないんだよ。艦隊無事母港に帰投しました。大変お疲れ様で。呼吸。ネノヒ感激。ネノヒ出撃の日。ネノヒ張り切って撃ちます。ネノヒの攻撃、ネノヒアタック。どうだマイト、ネノヒは可愛いだけじゃないんだよ。ネノヒ張り切って撃ちます。うりゃー、悔しいわ。ネノヒ張り切って撃ちます。どうだマイト、ネノヒは可愛いだけじゃないんだよ。艦隊無事母港に帰投しました。呼吸。ネノヒ感激。癒されるな。第9駆逐隊若葉出撃する。提督、作戦を実施してください。了解いたしました。了解いたしました。新しい方が到着したみたいですね。響だよ。新しい方が到着したみたいですね。さつきだよ。新しい方が到着したみたいですね。こんにちは。白露がたく提督。作戦成功しました。さすがです。了解いたし、よろしくお願いいたします。了解いたしました。提督、夏ですね。日差しが本当に強いですね。大丈夫です。一応肌にはオイル塗っています。提督、作戦成功しました。環境ですか？はい。一応海風型としては、ごめんなさい。私に期待してるの？そうなのね。わかったわ。私の力が必要なのね。
私の力が必要なのね。艦隊司令部より入電。了解いたしました。提督、夏ですね。日差しが本当に強い。出る。左舷、敵艦発見だ。大丈夫だ。そうか、これが奇跡の作戦。キスかだな。何、違うのか。左舷、敵艦発見だ。大丈夫だ。大丈夫だ。そうか、これが奇跡の作戦。キスかだな。何、違うのか。艦隊、無事母港に帰投しました。大変お疲れ様でした。ありがたい。川風、何ですか。出る。左舷、敵艦発見だ。大丈夫だ。そうか、これが奇跡の作戦。キスか。左舷、敵艦発見だ。大丈夫だ。左舷、敵艦発見だ。そうか、これが奇跡の作戦。キスかだな。何、違うのか。艦隊、無事母港に帰投しました。ありがたい。提督、夏ですね。日差しが本当に強い。若葉、出撃する。左舷、敵艦発見だ。大丈夫だ。そうか、これが奇跡の作戦。キスかだな。何、違うのか。
左舷敵艦発見だ。大丈夫だ。左舷敵艦発見だ。そうか、これが奇跡の作戦キスかだな。何、違うのか。ビビ艦隊無事母港に帰投しました。大変ありがたい。これでまた戦える。そうか、修理すればまたすぐ戦える。第9駆逐隊駆逐艦山雲抜病します。駆逐艦山雲抜病します。敵艦発見。撃ち方はじめ。なるべくなら当てていきたいわ。山雲が一番活躍したの？そんなこともあるのね。面白いわね。敵艦発見。撃ち方はじめ。なるべくなら当てていきたいわ。そうね、なるべくなら当てていきたいわ。山雲が一番活躍したの？そんなこともあるのね。面白いわね。艦隊無事母港に帰投しました。大変お疲れ様でした。ありがたいわね。あ、環境ですか？はい、一応海か駆逐艦山雲抜病します。敵艦発見。撃ち方はじめ。なるべくなら当てていきたいわ。山雲が一番活躍したの？そんなこともあるのね。面白いわね。敵艦発見。撃ち方山雲の攻撃どうかしら。敵艦発見。撃ち方はじめ。山雲が一番活躍したの？そんなこともあるのね。面白いわね。艦隊無事母港に帰投しました。大変ありがたいわね。高校生、何ですか？駆逐艦山雲抜病します。敵艦発見。撃ち方山雲の攻撃どうか
雲が一番活躍したの？そんなこともあるのね。面白いわね。敵艦発見。撃ち方、山雲の攻撃、どうかしら。そうね、なるべくなら当てていきたいわ。山雲が一番活躍したの？そんなこともあるのね。面白いわね。艦隊無事母港に帰投しました。ありがたいわね。お風呂もいいわね。第9駆逐隊帰還。艦隊司令部より入電。了解いたします。よろしく。了解いたしました。提督、夏ですね。日差しが慢心してはダメ。全力で参りましょう。三段式甲板は近代化改修ありがとうございます。上々ね。三段式甲板はいりませんよね。対空火器の増強でしょうか。新しい艦載機、天城感激です。ありがとう天城が参ります。対空火器の増強でしょうか。いい艦載機ですね。高速給油管とかに戻しちゃダメだからね。お弁当食べる？いい艦載機ですね。かわいいです。あら、加賀さん、もうすぐ夏ね。必ず敵の機動部隊が出てくるはず。加賀さんと私の一光線の誇りお見せします。第一次攻撃隊発艦してください。艦載機の皆さん、用意はいい？そこのケア！よく狙って。よーし、艦隊追撃戦に移行します。そこだ。行きます。そこのケア！ユラ、もう負けないから。天城、戦果を上げられ。第一次攻撃隊発艦してください。第一次攻撃隊発艦してください。改装されたユラ、甘く見ないで。提督さん、行きますね。始めます。
装備乾燥は急いで。よーし、艦隊追撃戦に移行します。行きます。追撃ですか？そうですか。そこのケア。頑張ります。音をへしゃげとるし、ボロボロになってしまうた。ユラ、もう負けないから。当たらなければいい。両弦いっぱい。第一攻撃隊前期発艦。この勝利で慢心してはダメ。索敵や先制を大事にしないとって頭の中で何かが。艦隊が起動しました。艦載機の補充もありがとうございます。助かります。今日はどんな日かな。いやー、プーチツ提督おめでとうございます。了解いたしました。チャンスが来た。 M12 出発します。敵発見。殲滅開始。チャンスよ。逃げるな。諦めろ。お前たちの正体はない。弱点がバレバレよ。かわいそうな。近場れ。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあそうよ。よろしく。敵発見。殲滅開始。逃げるな。失望させないように。諦めろ。お前たちに正体はない。弱点がバレバレよ。かわいそうな。動けるかな。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあようやく見つけてくれたね、指揮官。敵発見。殲滅開始。チャンスよ。来い。諦めろ。お前たちに正体はない。弱点がバレバレよ。かわいそうなくらい。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあ SNP9 拳銃。敵発見。殲滅開始。
油断しないで。攻撃。大丈夫か。今だ M4。私の動きをよく見てろ。バレバレよ。かわいそうなくらい。いい目をしてるじゃないか。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあ。こんにちは、指揮官。敵発見。殲滅開始。来い。今だ M4。私の動きをよく見てろ。逃すな。くたばれ。チャンスよ。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあ。指揮官、引き取ってください。
ご飯、いえ、作戦開始はまだでしょうか。作戦完了。艦隊起動です。はい。ありがとうございます。助かります。はい、どうぞ。慢心してはダメ。全力で参りましょう。第一次攻撃隊発艦してください。艦載機の皆さん、用意はいい？そこのケア！よく狙って。よーし、艦隊追撃戦に移行します。そこだ。行きます。ユラ、もう負けないから。そこのケア！この勝利で慢心してはダメ。索敵や先制を第一次攻撃隊発艦してください。第一次攻撃隊発艦してください。そこだ、撃て！改装されたユラ、甘く見ないで。提督さん、行きますね。始めます。6号さん空発艦始めてください。この勝利で慢心してはダメ。索敵や先制第一次攻撃隊発艦してください。そこのケア！よく狙って。よーし、艦隊
追撃戦に移行します。ユラ行きます。負けないから。そこのケア。なーに、当たらなければいい。両弦いっぱい。随胞の航空隊が活躍したの？やったー。第一次攻撃隊発艦してください。艦載機の皆さん、用意はいい？改装されたユラ、甘く見ないで。提督さん、行きますね。始めます。第二次攻撃隊前期発艦。追撃ですか？そうですか。頑張ります。この勝利で慢心してはダメ。索敵や先生を大事にしないとって頭の中で何かが。第一次攻撃隊発艦してください。第一次攻撃隊発艦してください。敵艦隊発見だ。敵は多いぞ。砲撃戦用意。改装されたユラ、甘く見ないで。提督さん、行きますね。始めます。追撃ですか？そうですか。頑張ります。第二次攻撃隊前期発艦。653空発艦始めてください。よく狙って。そこのケア。この勝利で慢心してはダメ。索敵や先生を大事にしないとって頭の中で何かが。艦隊が起動しました。艦載機の補充もあり。提督、作戦成功しました。さすがです。よろしくお願いいたします。出撃よ。2号潜水艦の力、はっちゃん出撃しますね。はーい、行くの。ゴーヤ潜ります。2号第504潜水艦、6号潜水艦、2号第504潜水艦出るよ。はい、階層型武装輸送潜水艦いいよ。2号第504潜水艦出るよ。敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。そうどうかな。指揮官、ただいま戻りました。そうどうかな。大丈夫、心配し
しないでください。ヒク、大金星なのね。提督のご褒美期待しちゃうなのね。敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。そうどうかな。機能美にあふれる提督指定の水着が。敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。ヒク、大金星なのね。提督のご褒美期待しちゃうなのね。戻りましたよ。グラッツェ、ごちそうさま。すみません、直してくだち。ゴーヤ潜ります。チャンスが来た。 M12 出発します。敵発見。殲滅開始。みんなを油断しないで。させないように攻撃。よーい撃て。弱点がバレバレよ。かわいそうなくらい。動けるかな。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたら、まあこんにちは指揮官さん。敵発見。殲滅開始。逃げるな。みんなを失望させないように。諦めろ。お前たちに勝算はない。弱点がバレバレよ。かわいそうなく動けるかな。らい。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたら、まあ私は64指揮士。敵発見。殲滅開始。チャンスよ。来い。諦めろ。お前たちに勝算はない。私ならこうするわよ。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたら、まあスペクトラ M4。敵発見。
殲滅開始。来い。チャンスよ。体操型武装輸送潜水艦、いいよ。いい目をしてるじゃないか。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあ悪い。敵発見。殲滅開始。逃げるな。よーい、撃て。私ならこうするわよ。いい目をしてるじゃないか。これだけの弾薬として大丈夫かな。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあこんな年寄りをお好みとは。ベレッタ・ルムナインだ出撃するよ。ついてきてもいいけど来る？敵さんみーけ。匿名希望さん、こちらで配信は珍しいですね。そうどうかな。はい。どうも、おはようございます。そうどうかな。今、ニコ動がメンテ中なんで。ゴーヤ、ちゃんと頑張ったでしょ？え？じゃあ匿名希望さん、おはようございます。ニコ生メンテ中か。そうそう。なんか木曜日メンテって思ってたんだけど、あれ今日木曜日だっけとか言って。そうなんかどうかな。いつもメンテは木曜日にやってるような気がしたけど。じゃあダメかも。大丈夫だよね。今日水曜日でいいんだよね。ほいや。水曜日だよね。よし。ヒク、大金星なのね。提督のご褒美。敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。匿名希望さん、多分水曜です。そうどうかな。多分。戦闘はあまり好きじゃないけど仕方ない。しつこく言っとく。あいダメか。いけた？浮上しても抵抗するよ。持ち帰った20ミリ連装機銃がってるようなものなの。ゴーヤの魚雷さんはお利口さんなのでち。密かに近づいて
確実に沈めるの。確か。ようやくこれで南西1回目か。ゴーヤちゃんと頑張ったでしょ。え、チャンプルーおかずじゃないよ。戻りましたよ。グラッツェ、ごちそうさま。ひっそりタイムサーバとかが改ざんされてなければ多分。作戦を実施してください。ね、なんか、NTP サーバーがなんか、ああ。まあ一日ぐらいずれてもね、大丈夫だよ。多分。チャンスが来た。 M12 出発します。敵発見。殲滅開始。逃げるな。させないように。今だ M4。私の動きをよく見てろ。こうするわよ。いい目をしてるじゃないか。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあ。どこで M193。敵発見。殲滅開始。来い。チャンスよ。諦めろ。お前たちに証拠はない。弱点がバレバレよ。かわいそうなく頑張れ。らい。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあ。じゃあよろしくな。毎週敵発見。殲滅開始。チャンスよ。逃げるな。諦めろ。お前たちに賞賛はない。好機を逃すな。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあ。こんにちは指揮官。あれ、今誰か私つついた？また気のせい？油断しないで。攻撃。私のこと大丈夫かな？そうだゴーちゃんだからね。私の動きはよく見てろ。こうするわよ。頑張れ。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあ。運命的な出会いですね。敵
敵発見。殲滅開始。油断しないで。攻撃。今だ M4。私の動きをよく見てろ。こうするわよ。たばれ。これだけの弾薬か。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあ運命的な出会いですね。こんにちは、指揮官。手間を取らせてごめんなさい。いいよ。次はどこを変えよう。お？私に？嬉しい。やめてくれ M4。私なら平気だ。チャンスが来た。 M12 出発します。敵発見。殲滅開始。これだけの弾薬か。逃げるな。大丈夫かな。諦めろ。お前たちに勝算はない。好機を逃すな。動けるかな。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあこんにちは。敵発見。殲滅開始。来い。チャンスよ。諦めろ。お前たちに勝算は私ない。ならこうするわよ。動けるかな。私？もうそう敵に捕まったこともあるよ。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、でも逃げただから大丈夫。もっとそういうの聞きたいの？ふにゅふにゅ。まあ結構いろいろやったな。でね、敵発見。殲滅開始。来い。失望させないように。撃て。私ならこうするわよ。私にとってこ
この勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあごきげんようシグエス。敵発見、殲滅開始。逃げるな。これだけの弾薬コスト大丈夫かな。今だ M4。私の動きをよく見てろ。バレバレよ。かわいそうな感じ。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあ SNP9 拳銃。敵発見、殲滅開始。油断しないで。攻撃。今だ M4。私の動きをよく見てろ。バレバレよ。かわいそうな感じ。やばれ。これだけの弾薬コスト大丈夫かな。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあよろしくお願いしますね。なるら夏だけの特別な偽装って考えとか。ほにゃに以後第504潜水艦出るよ。敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。そうどうかな。そうどうかな。いく大金星なのね。提督のご褒美。敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。そうどうかな。敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。いく大金星なのね。提督のご褒美期待しちゃうなのね。み敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。敵さんみーけ。
任せ。正規空母に仕留めちゃうから。戻りましたよ。にゃにゃ。グラッツェ、ごちそうさま。味はできません。どうされますか？チャンスが来た。 M12 出発します。敵発見。殲滅開始。これだけの弾薬庫。来い。大丈夫か今だ M4。メンテ8時半までなんですね。みたいですね。だからあと30分くらいかな。まあその前にデイリーが終わってほしいんですけどね。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、このペースでいくと無理かな。まあじゃあよろしくな。毎週敵発見。8時よ。開始。アメラリオ、私のご飯はどこ？来い。みんなを失望させないように。諦めろ。お前たちに勝負はない。気を逃すな。いい目をしてるじゃないか。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からして地味に時間食いますからね。うん。疲労抜きながらやってるとどうしてもね。敵発見。殲滅開始。みんなを来い。失望させないように。諦めろ。お前たちに勝負はない。私ならこうするわよ。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあよよよよ。敵発見。殲滅開始。来い。みんなを失望させないように。諦めろ。お前たちに勝負は弱ない。点がバレバレよ。かわいそうな。いい目をしてるじゃないか。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあ M193。敵発見。殲滅開始。逃げるな。今だ M4。私の動きをよく見てろ。逃すな。頑張れ。みんなを失望させないように。うちもゆっくり合間にやってるからまだ南西デイリーに勝つしかしてないですね。指揮官からしたら
まあじゃあよろしくな。毎日おかしいな。だいぶ前から始めてるはずなのに。同じくらいなんだけど。階層型艦隊がお戻りみたいです。ありがとうなのです。階層型武装輸送潜水艦いいよ。問題ないですか？なるら夏だけの特別な偽装って考えとく。ほにゃにチャンスが来た。 M12 出発します。敵発見。殲滅開始。みんなを油断しないで。させないように攻撃。今だ M4。私の動きをよ私く見てろ。ならこうするわよ。頑張れ。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあ SNP9 拳銃。敵発見。殲滅開始。油断しないで。攻撃。諦めろ。お前たちに勝負はない。好機を逃すな。動けるかな。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあじゃあよろしくな。毎日敵発見。殲滅開始。チャンスよ。油断しないで。攻撃。今だ M4。私の動きをよく見てろ。逃すな。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあこんにちは指揮官。敵発見。殲滅開始。油断しないで。攻撃。弾薬コスト大丈夫か。諦めろ。お前たちに勝負はない。私ならこうするわよ。動けるかな。私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたらまあこんな年寄りをお好みとは。敵発見。殲滅開始。来い。よーい撃て。私ならこうするわよ。頑張れ。チャンスよ。
私にとってこの勝利は大したことじゃないけど、指揮官からしたら、まあこんにちは指揮官さん。私に嬉しい。みんなも頑張れば私みたいになれるよ。やめてくれ M4。 私なら平気だ。階層型武装輸送潜水艦いいよ。出撃するよ。ついてきてもいいけど来る？敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。ただいま。楽しかった。敵さんみーけ。またみんなと一緒にお出かけだ。え、機能美にあふれる提督指定の水着が。マジかよ。初戦撤退か。やっちゃおうか。ローちゃんが一番ですか？戻りましたよー。グラッツェ、ごちそうさま。すみません、直してくだち。ゴーヤ潜ります。はっちゃん出撃しますね。初戦撤退はきつい。わら。マジ勘弁してほしいわ。今日はすごい流れが悪いってことがよくわかりました。ちょっと、まあ、疲労抜きがてら、ちょっと一服してきます。イテラです。
ツイッターで結構なんか、この間先週かな？先週の金曜日に上映された、天気の子っていう映画が、なんか、だいぶ話題を呼んでるみたいで、ちょっと個人的には気になりますね。近くで上映してないかな。あ、でも全国ロードショーだったら、どっかで。天気の子気になりますね。ね。まあ、新しい深海作品っていう。まあ、比較的新しい深海作品の君の名は見てないですけど。捕まったこともあるよ。あ、なんかちょっと天気の子は少し気になる。え？もっとそういうの聞きたいの？あ、割と。まあ、結構いろいろやったな。でね、君の名はのキャラが出てるとかなんとか。へー。あ、そうなんですか。あ、割と、どこでもやってた。どこの映画館でもやってるっぽい。よし。レイトショーがおすすめとか新海さんが言ってたらしいです。そうなんですか。レイトショー内容が変わるとかじゃないですよね。まあ確かに、レイトショー。ツイッターでチラッと見ただけですけど、笑。レイトショーだと、値段がちょっと安くなる。いくらだっけな？1300円ぐらいかな確か。まあ、仕事帰りの人とか、確かに、レイトショーが多分ちょうどいいんでしょうね。最寄りに映画館とかがあれば。僕も結構レイトショーばっか見に行きますね、映画は。人が少ないっていう理由で行くんですけど。レイトショーは絶対混み合うことはほぼないんで。カップルとか少なくて一人だといいですよね。ああ、カップル。カップルは、カッ
ップルはいるだろうね、いっぱい。いや、まあ、僕はあまり気にしないですけどね。うるさかったら気になりますけど。乱唱しながら見る人いるからな、普通に。やばい、もう9時になっちゃう。必殺。疲労無視。以後第504潜水艦出るよ。敵さんみーってさあやっちゃおうか。そうどうかな。そうどうかな。いく大金星なのね。提督のご褒美。敵さんみーってさあやっちゃおうか。そうどうかな。そうどうかな。あら、はっちゃんやっちゃった。敵さんみーってさあやっちゃおうか。敵さんみーってさあやっちゃおうか。そうどうかな。あら、はっちゃんやっちゃった。じゃあご褒美にシュトーレン食べたいな。戻りましたよー。グラッツェごちそうさ。提督、作戦を実施してください。以後第504潜水艦出るよ。敵さんみーってさあやっちゃおうか。敵さんみーってさあやっちゃおうか。そうどうかな。
大金星なのね。提督のご褒美期待しちゃうなのね。航空母艦宝生です。ふつつか者ですが本よろしくお願いいたします。完全無視だ。わら。もう時間がないのじゃ。これはやむを得ない。オレンジ色になったら交代するって作戦でいきます。まあそこまで変わんないですけど、わら。まあね、どうせ被弾するときは被弾するんですよね。やっちゃおうか。さあどうかな。よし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 。ゴーヤちゃんと頑張ったでしょ。え、チャンプルー？おかずじゃないよ。やっちゃおうか。さあどうかな。さあどうかな。あら、はっちゃんやっちゃった。よし、あと1回。ああ、ご褒美にシュトーレン食べたいな。戻りましたよ。ピンクラッツェ、ごちそうさま。さあ出撃よ。イゴス13。なるら夏だけの特別な偽装ってなるら夏だけの特別な出撃するよ。ついてきてもいいけど来る？たくさん見ーけ。さあやっちゃおうか。結構タイムラグやっぱありますね。たくさん見ーけ。さあやっちゃおうか。さあどうかな。嘘、きっと嘘。私イオちゃんじゃ。そうだ。たくさん見ーけ。さあやっちゃおうか。さあどうかな。両爪だと巻き戻せるやつが有効になってると結構遅れてきちゃいますね。あ、そうなんですか。水着が破けちゃうじゃない。さあどうかな。で、大破してる。ダメだこりゃ。あら、はっちゃんやっちゃった。戻りましたよ。グラッツェ、ごちそうさま。こんな傷大したことないんだから。あまり痛くはしない。さあ出撃よ。
異合潜水艦の力見ててよね。第一潜水隊機関 E14 出撃するから抜秒。以後第504潜水艦出るよ。敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。ドブアを有効にするってののチェックを外して超低遅延を選択しておけば少しマシ。どうかな。ああ、そうなんですね。低遅延。ちょっとやってみよう。いいよ、またやっちゃった。指揮官、ただいま戻りました。そうなんだ。できます。大丈夫。心配しないでください。敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。やっちゃおうか。やだ、水が緊急浮上。イオはこんなんで沈まないから。嫌な予感はしてた。私そうどうダメかもしれない。ヒク、大金星なのね。提督のご褒美。敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。敵さんみーけ。さあやっちゃおうか。
復活した。復活しました。何だったんだろう。そしてなんか、超低遅延って選べないんだけど。どうしてなんでなんだろう。キくん、大金星なのね。提督のご褒美。戻りましたよ。グラッツェ、ごちそうさま。お風呂はいいよね。提督、作戦成功しました。了解いたしました。解剖官8条出撃します。そうよ、佐世保生まれ。配信中は変更できないっぽいです今度はね。一緒に行こう。ああ、そうなんだ。北方にじゃあまた止めないとね。寒いよ。まあいいや。次回以降の放送に。どうしようかな。なんかね、古道と腰痛病同時配信。需要あるか不明ですけど。まあ、する機会があったら、ちょっとその辺設定いじってみようかなって。そうですね、わら。うん。次回の課題ってことで。ちょっと、本日はちょっとこれで、ちょっと、我慢していただいてもらって、まあ、ラグはしょうがないとして。その分高画質なんですけどね。新入り登場だってよかったね。大体ニコ動中心になってしまう印象、わら。そうなんですよね。大体。まあなんかやっぱコメント的に、ニコ動のコメントの方がなんか、新入り登場だってよかったね。タイムラグあんまないしね。YouTube はちょっとタイムラグがあるから、タイムラグをうまく俺の名は天竜。把握して呼んだ。なんかなんだ、違うの。会話しないといけないっていうのはちょっと難しいです。出撃します。脱病。まあ本当に今日 YouTube で配信してるのって本当気まぐれですからね。お得だね。そういえば YouTube ってものがあったなっつって。私、夜は暗いかもしれないです。私、コメント打つ側もラグがあると指示語が使いづらい。あー、確かに何々した方がいいですよってアドバイスとかするときに遅れちゃうもんね。確かにそれはあると思います。このハチが特別だよ。相手してあげる。お得だね。96感染会を使ってらっしゃる？あ、いや、使ってないですね。夜は夜はそこ？ダメかも。これであれですよね、今なんかバグなのか仕様なのかよくわかんないですけど、基
96艦船回使うと、装備した子が対戦攻撃すると、敵の走行値が1になるっていう。ハチが一番働いちゃった。深江見てた？どうよ。提督褒めてくれちゃってもくじよ。巷で話題のやつですね。わら。ですね。確かに試してみればよかった。今んとこ実感してないから。特別だよ。相手してあげる。お得だね。夜は私、夜はどこ？誰かもこれでくらえ。さあ行こうか。シュート。夜は私、夜は誰かもしれないです。私、よし。このハチが特別だよ。相手してあげる。お得だね。夜は私、夜はさあ行こうか。知れないで見せるから。私負けない。普通にバグっぽいけど。うん、多分バグだと思いますね。設定ミスですね。おそらく。さあ行こうか。なんか、一説にあるのが、図鑑番号一つずれた。古いゲームのバグか。みたいな気になります。わら。なんかね、錦爆雷の、なんか効果が、誤ってその、一つ次の96艦船回にも反映されちゃってるみたいで、多分そのせいかなって。ありがとうございます。というなんか推測も皆さんのお役に立ててあるみたいなんで。私、信用。作戦完了。ありがとう。艦隊司令部より入電。よし。デイリー終わり。これでデイリー出撃は完了ですね。なんとか滑り込みセーフ。工作艦明石参ります。危なかった。タラタラやってたら絶対9時過ぎてた。新生第一航空センターロボ潜水艦はっちゃん出撃します。第4水雷戦隊お預かりします。軽巡ユラ第4水雷戦隊お預かりします。軽巡ユラ出撃します。まあ、デイリーさて。ボスでした。はい。ありがとうございます。まあ、ということでね。デイリーも終わったので、まあ、一段落できたので、まあ、一旦っていうか、ここでちょっと放送は終わらさせていただきます。さて。一旦これは遠征だけの日々になりますね。今日は。ちょっといろいろとね、YouTube もなんかいろいろとやっていきたいと思ってんでね。まあ、ニコ動と YouTube をうまく使い分けて、どうにかこうにかちょっとやっていきたいです。お疲れ様です。はい。ということで、本日の放送はここまでとさせていただきます。
ということで、朝早くからご視聴いただいた、匿名希望さん、どうもありがとうございました。また、近いうちにお会いしましょう。ということで、ありがとうございました。